ございます。皆様おはようございます。今は閣議と閣僚会議でございました。冒頭私から出張の予定について申し上げます。1月16日月曜日から1月18日水曜日までマレーシアを訪問いたします。昨年11月には日マレーシア首脳会談が実施されまして、二国間関係を一層強化するということが確認されました。また今年、日本とマレーシアは外交関係樹立60周年を迎えます。今回の訪問では総務省と通信マルチメディア省との間の情報通信分野における協力を一層推進する観点からさて、通信マルチメディア大臣と会談をし、情報通信分野の協力に関する覚書に署名をする予定でございます。今回の訪問と覚書署名を通じまして、日マレーシア両国の協力関係をさらに発展させて、情報通信分野全体の協力を推進することで、日本企業の海外展開を後押ししてまいりたいと思います。出張の詳細につきましては、後ほど事務方から説明がございます。私から以上でございます。はい。中野区のの情報を不正に利用して住居侵入を繰り返していたということでございます。大臣のご見解をはい、もう大変残念、なことでございますし、怒りを禁じ得ません。本事案ですが、中野区において元臨時職員が平成26年から28年、区の住民記録システム上の住民情報を複数回にわたって不正に閲覧し、女性区民の住所を調べ、その区民の方の住居に侵入したという疑いによって、中野区個人情報保護条例違反と住居侵入の両容疑で再逮捕するという報道がございました。業務外で、住民情報を閲覧したということはあってはならないことでございます。本事案は区の個人情報保護条例違反、ということになりますけれども、住民基本台帳制度に関するものと、考えられますので、総務省としましては、中野区に対して住民基本台帳法に基づいて、原因の究明、さらなる調査および再発防止策の徹底を求めてまいります。それから従来から市区町村に求めてきた不正閲覧の防止ですとか、個人情報保護の適正な管理などにつきまして、原因究明の結果を踏まえた上で、通知を発出するなど、一層の徹底を、図ってまいりたいと思っております。幹事社からは以上です。各社お願いします。すみません、日経新聞の山崎と申します。NHK さんの受信料着服の問題の関係で、昨日厳重注意を出されました。はい、今回のお話というのは、一職員のその不正というだけではなくて、週刊誌の報道が今まで公表されなかったという組織の問題もあると思います。そうですね、これについての受け止めと、あと所管大臣で今議論されているNHK のガバナンス改革に与える影響についても教えていただけますか。はい、まず前段の話でございますけれども、昨日1月12日、厳重注意の行政指導を行ったわけですが、その行政指導文書の冒頭にあえて書かせていただきましたのは、紀伊協会横浜放送局において職員による受信料の着服が発生したこと、さらには紀伊協会が昨年10月に本件を把握していながら公表しなかったことは、受信料収入によって成り立つ紀伊協会に対する国民視聴者の信頼を著しく損なうものと言わざるを得ないということでございます。昨日、行政指導文書につきましては、文部会長宛てのものでございましたが、堂本副会長が受け取りに来てくださいましたので、堂本副会長に行政指導文書を読み上げた上で手渡しいたしまして、その際にあらゆる不祥事に対し
しては、まず事案を公表し、その上で十分な調査を実施して対策を行うべきであるということを助言させていただきました。これは口頭で助言をさせていただきました。それがやはり問題が発覚してから、今回週刊誌に報道されるまでですね、全く発表がなかったということに対しての私の考え方でございます。それから続けて申し上げますと、本件は週刊誌が発売された日だと思いますが、1月11日に NHK の経営企画局から総務省として事案の概要について説明を受けました。でその際に職員による受信料の着服が発生したこと、さらにそのことを昨年10月に把握していたけれども公表しなかったということを事実として確認をしております。NHK に対してこれまでも数日にわたって、子会社を含むグループ全体におけるガバナンスの強化とコンプライアンスの徹底を要請してまいりました。それにもかかわらずこのような事態が生じたということは、やはり受信料収入によって成り立つ NHK に対する国民、視聴者の信頼を著しく損なうものでございます。これらの理由によりまして、放送を公共の福祉に適合するように規律し、その健全な発達を図ることを目的とする、放送法の趣旨に照らした厳重注意の行政指導を行ったということでございます。ガバナンス改革の議論の影響というのはいかがでしょうか。はい、行政主導においても書かせていただいたんですけれども、事件の原因、および経緯について、速やかに報告すること、そして業務の実施体制およびチェック体制を徹底的に見直して再発防止策を今月末までに報告すること、全放送局における業務の実態の点検を進めるということを求めていただきました。これまでの取り組みでは不十分ということが明らかになっております。そういう意味では昨日の時点で福島の方でもタクシーの不正利用なども許されました。その点どういうふうに考えていますか。昨日行政主導文書をお渡しする際に、口頭で、今後不祥事が発生した場合に、つぶさま公表していただくべきであるということを申し上げました。一般的に申し上げますとね、民間企業でも、私どもの総務省でも、総務省所管の特殊法人でも私がお願いしていることでございますが、不祥事が発生したらできるだけ即日、そのことは公表してほしいと、ただ全くそれが事実じゃないかもしれないという時点で公表を控えるということはあるかもしれませんが、それが明らかだという場合には即日公表して、その後詳細な調査をし、処分が決まった後に再度公表をすると、こういう段取りを少なくとも総務省や関連の特殊法人では、踏んでいただくようにお願いをしております。今回のNHK のやり方というのは昨年の10月の話ですから、非常に遅い公表だったと言わざるを得ません。昨日堂本副会長もよく私の話を聞いてくださり、それでおそらく昨夕タクシー券の不正使用の問題につきましても、まだ調査中だと思うんですけれども、まずは公表しようということで、改善の第一歩を生み出していただいたと承知をしています。昨日ですね、堂本副会長ということなんですが、文書名に関しては森会長宛てで、森さんがなぜ来なかったのかって少し記者会見では話題になったんですが、その点っていうのはどういうふうになってますか。そうですか。実は週刊文春の報道があるまで私もこの件は知りませんでした。で、雑誌の報道を見て、発売日に、NHK の方に来ていただいて総務省で聞き取りをした結果、記事の内容が正しいということが分かりました。で、そこから私自身も行政主導文書を作りました。ペン入れも何度もしましてですね、やはりお伝えしたいことを、作りまして、で昨日の朝になってから今日
今日の午後に、総務省までお出かけいただけないかということで、茂木会長の方にご連絡をしたんですが、昨日会長ももうすでに、たくさん行事も入っておられたんだと思います。午前のケーブルテレビ、あれお昼頃でしたかね、ケーブルテレビの、団体の行事でお目にかかった時にどうしても今日伺えないので申し訳ないというお話がありました。しかしながら副会長が、来てくださいまして、責任を持って対応していただいたと思っております。すみません、読売新聞の高市と申します。先般の携帯電話のガイドラインについて、一般からの意見募集の結果というのを公表していましたけれども、そういった中で、やっぱりそのガイドラインによって端末代は高くなったのに、通信料金も下がらないということで、厳しい言葉でいろいろ意見あったと思うんですけれども、その点はどのように見ていらっしゃるんでしょうか。意見募集につきましてやっぱりさまざまな方々から率直なご意見を伺い、ながらですね、またさらに改善できる点があるか、どうか、検討するために私たちにとってもとても大切な情報でございます。で意見募集におきましては賛同していただけるご意見やさらに積極的な総務省の対応を求めるといったご意見も寄せられましたし、今ご指摘があったように一部の端末の負担が高くなったけれども通信料金は十分安くなってないという、ご批判のお声もありました。しかしながら総務省で取り組みを始めてから大手の携帯事業者の方でですね、ライトユーザー向けのプランであったり、ヘビーユーザー向けのプランであったり、中期ユーザー向けのプランであったり、多様な料金体系というものを作っていただいた、私たち使う側の選択肢というのは広まったと思っております。また MVNO も異常なスピードで伸びておりまして、さらに安くですね、利用していただける環境も整ってきたと思います。一定の進展は見られてますけれども、取り組みをこれでやめるわけではございません。さらに料金の低廉化に向けまして、MVNO が大手携帯事業電話事業者に支払う接続料の適正化、で SIM ロック解除の円滑化、で端末販売の適正化といったことによって、競争をさらに加速させて、通信サービスと端末をより自由に選んでいただけるように、改善を進めてまいりたいと思っております。よろしいですか。ありがとうございます。ご協力ありがとうございます。